おはようございます。おはかつさん、かわいい、ありがとうございます。おはようございます。おはようございます。20分ぐらいやります。今日は夕方にやるかもしれん、やらないと思ってて、一応やるかもしれないので短くやるけど、やんなかったごめんなさい。もう そうですね、夏休み期間に入ってるので、ね、ショールームは一日中できます。一日中っていうか、まあ、やったー。おはようございます。ケータンさん、アイス、プラチナさん、ハートありがとうございます。おはー、なっちゃん、かわいい、ありがとうございます。今日は佐藤しおりのお誕生日、0時0分にバースデーラインしました。いつもだいたい寝ちゃうんですけど、今日はしっかり起きてたので送りました。おめえ、ハメナイトさん、カニありがとうございます。みんなも、もしクマさん、しおりがショールームいつかやったら、祝いに行ってあげてくださいね。おめえ、おはようございます。カップくん、ハートありがとう。おはようございます。京都暑いかな、寒いかな、どんな服着たらいいかな。誕生日ツイートした、お、いいじゃない。おはようございます。グマめっちゃ飛んできそう。確かに、あずしさん、カニありがとう。カニじゃない、間違えた。何だっけこれ、タコ。1番、どうやら分かんないですね。なんか秒針がついてる時計が周りになくて、自分の携帯でゼロになった瞬間に送ったけど、1番か分かんない。チュウくん、花束ありがとうございます。半袖推奨。あ、そうなの？なんか寒いかな、この格好じゃ寒いかな。これ半袖、半袖ってか、まあ、肘ぐらい。あ、結構どっちかって言ったら、何やろ、割と一年中長袖着たいタイプで、だからね、着れる範囲の時期はいつも長袖を大体着るんですけど、ね、温度低いから、でも雨降るらしいからどうなんだろうと思って。おはようございます。いつもらんは毎朝シリ大先生に今日の東京の天気って言って聞きますね。ムシムシしてる。そうなん、どうしよう。ラジノさん、かわいい、なっちゃん、ハートありがとうございます、ね、梅雨明け早くしていただきたいです、梅雨さん。ね、湿気があるのか、そうなのか。なあさんぽんさん、だるまありがとう。ハートと音符もありがとう。去年いつまで梅雨やったんやろ、あんまりなんそういうの考えたことないけど、確かに。でも、もう7月のね、下旬に入りかけやのに入ったかも。確かに、開けるの遅め。カッツンさん、カニと
ひーさん、バラありがとう。おはようございます。うん、梅雨って服なんか難しくない？なんかね、ブラウンはまだ今のところは半袖だけで出歩くことはあんまりないかな。長袖が好きなんで基本的にちょっと寒かったらすぐトレーナー着ちゃう。長袖が好きなの。金パイさん、ハートとニッシーさん、バラありがとうございます。うん、通気性のいい長袖か、そんなん持ってるかな、後で探してみる。てか話全然変わるんやけど、昨日お弁当が、公園のお弁当がなんか豪華やったんですよ。メールに書いたんですけどね、なんか初めて出るお弁当で、なんかめっちゃ長方形のお弁当やったんですけど、半分そばで半分がそばで半分が海鮮丼やって。めっちゃ豪華じゃない？テンション上がったってこと。やし、お昼は牛タンやったのよ。ラン、牛タンは食べてないんやけど、そう、海鮮がね、苦手な子が多かったから、まあ、牛タンはランは昼食べてなかったからあげたんやけど、めっちゃ豪華でした。美味しかった。うん、スイカ、そういうのは出ないかな。うん、そう、めっちゃ豪華だったです。うん、プラチナさん、カニと馬ありがとう。お昼はね、ゆで卵食べた。うんうん、二回公演は、二回ともお弁当食べちゃったら、あれになるから、昼は、あんま食べない。うな重は出たことないかな。それは豪華すぎ。おはようございます。汁なし担々麺。あ、でもね、麺系もよく出ますよ。なんか麺はなんかあのよくうどんが出る。なんかです、なんかちょっと前ぐらいから納豆な、パックの納豆がついたうどんが出るんですよね、ちょこちょこ。だからみんなその客席とかでお弁当食べるから、ファンの人が座るとこで、だからちゃんとね、納豆の匂い残るっていう。ちょっと残っちゃうんですよね。そう、でもやっぱ公園はさっぱりしたものは嬉しいから、うどんは美味しいです、めっちゃ。うん、何が一番好きなお弁当なんやろな、公園でよく出るので。何が好きかな、でもランは海鮮好きなんで、海鮮丼とか出たらすごい嬉しいけど、でもオムライスも出るのよ、美味しい。うん、50巻とかにありがとうございます。人参はダメ。人参は食べれるようになる気配はない。でもこの間お弁当にあのお花の形がした人参が入ってて、ちょっと食べてみたんですよね。それはマジでもう煮込みすぎてて、めっちゃふにゃふにゃになってたから食べれた。この間にセットコインを電話で見てました。あら、ありがとうございます。そらもらも自分がやった明日のためにキスをマジでリアルに15回ぐらい見た。ちょっと嬉しくて。
そう、ちょっと嬉しくてめっちゃオンデマ見ちゃった自分で。普段自分がやってるやつは恥ずかしいからあんまり普段見ないんですけど、めっちゃ見てしまったそう、なんか歌がどんぐらい歌えてたかなっていうのを聞きたくて、だからそれを一回に聞いたんやけど、ちょっとね暇やったし、ちょっとねちょっともう一回聞いてみようかなとか思って聞いたうん、カレーとかの人参、あ、ダメ、ママが作るカレーはね人参入ってないのよ。ランが一番好きなカレーの具はお肉とウィンナーとジャガイモブロッコリーも入ってていいけど、その3点セットのカレーが一番好き カウボーイハット、あ、そっか、確かに、まあ、でもあの帽子ね、めっちゃさま可愛いなと思ってたのよ。うん、そうね、今日多分高画質になると思う。ほんでまこないだの稽古は、20回そうね、でも移動中とか見るから、オンデマめっちゃ、そう、ウィンナー入れる珍しいかな、多分ウィンナーなんか入ってたのよ昔から丸い、なんかそのままじゃなくて丸くカットしたウィンナーが入ってました。何ラーメン、ラーメン専門店行ったことで、前から言って行きたいんですよね、ラーメン専門店に。いつかちょっといつか行きます何ラーメンが好きなんやろ。塩ラーメン結構好き。角煮、ん、角豚、あ、四角いやつ美味しいよね。お肉は何でも美味しいみんな入りのシチュー、あ、分かる、シチューにも入れる。ビーフカレー、ポーク、え、違いが分からん、何が違うんやろ、分かんない分かんないや。いや、それ一覧行きたいねでもね、なんか、ね、わざわざラーメンだけを食べに出歩くっていうことがないから。味噌ラーメン、どうなんやろ。あんまりね、ラーメンあんま食べへんから、あんま味が分からん。秋葉原、そうなん、どこにある、あんま秋葉原歩き回らんからな、あんま分かんないよ。イサチレポートの感想ダンスめっちゃ、あ、ありがとう。それ昨日マネージャーさんにも褒めてもらったんですよね。そう、昨日イサチレポートで感想にラーメンじゃない、間違えたもん感想にラーメンって、ね、感想にダンスするとこがあるんやけど、ソロでダンスっていうか、なんかソロで、まあ、なんか適当にフリーでやるとこがあるんやけど、昨日ランやったんですけどね、何しようと思って、そう、久しぶりにロックダンスやろうと思って、ランがもともとやってたダンスのジャンルなんですけど、それをバッてちょっとね考えつかんかったから、それをちょっとやってみたの。じゃあマネージャーさんにね、よかったよって言われた。みんな見てくれましたか。うん、テーテで見た、おう、あ、でもねちょっとね笑いながらヘラヘラやったから、そんなにキレキレにはやってないけど、まあバーって感じでやりましたそれは あのダンスを小3からやって、小3からやってましたね。その前はずっとヒップホップっていうやつをやってました。小3まではかっこよかった、イエーイパッパさん、尊い安西先生、カニありがとうございます
だって目覚ましだけ止めてくる。そう、家にね目覚ましだけ何個かあるからそれが2個になった。大好きな人お願いテレポン最初ベルが鳴る。あ、大丈夫大丈夫、そういうのじゃないですよ。うん、仕事行ってきます頑張れ。でもちょっと終わろうかな今日はね。やる、なんかもう一回今日やるとしたら3時ぐらいにやるかも。多分やらんかな、やるとしたらやる3時ぐらいかなって感じです。踊る飛ぶって舞う、舞う、すごいいい表現でありがとうございます。うん、目がかゆい。よし、じゃあランキング読みます。13位、きなちゃん、あ、ま、違うわ13位スータンタンさん、12位コウさん、11位きなちゃん、10位シンヤとブンちゃんザトランファミさん、9位マッチクロアと喜んで最高だった嬉しいありがとう、8位グワシさん、7位ラーメンナイトさん、6位カッツナとランファミさん、5位モンターとロリコン DD さん4位ハッパさん、3位プラチナとランファミさん、2位なっちゃん、1位ケータンさんです。ありがとうございます、ありがとうてかね、みんな夏休み ないかもしれないけど、今夏休み期間なんで、なんかちょっとなんかやろうかなとかね、せっかくね一日中できるなら、まあ公園とかは なんかある日はあれやけど、なんかちょっとなんか、まあ、特にまだ何も考えてないけど、ね、最近多分みんなランのモチベ下がってると思うから、握手会とかないし、なんかそうモチベ下がってるそこのあなたに、なんかねショールームでなんかやろうかなとか思って、でも何をやるかなも決めてないんですけど、なんかやろうかなって、ね、まだ毎日淡々と配信しててもあれかなと思うので、なんかやろうかなって思いつつまだ考えてるだけですはい、じゃあ終わります。ありがとうございました。ラッキーランちゃんは、はい、やっちゃん、やっちゃんです、ありがとうございます。やっちゃんありがとう。はい、じゃあ1251人ありがとうございました。ギフトもありがとうございます。てか昨日前髪を分けてみてんけど最後にねちょっと分けてみたよって話です。じゃあ終わります。ありがとうございました。バイバイ、バイラン、フォローしてね、ありがとう